はい、皆さんこんにちは、亀の子あたしです。はい、今回ですね、逆クリップ第13弾いや、全世界のね、逆クリップファンの皆様、お待たせしました。今回もですね、最新の逆クリップの方をね、皆さんに紹介したいなと思います。でもですね、今回ね、スタートする前にね、一つね、逆クリップに関するね、嬉しいお知らせがあるんで、皆さんの方に紹介したいなと思います。はい、それがですね、実はね、第11弾のね、こちらです。はい、こちら。これね、積水株式会社さんのスマタテペンっていうやつなんですよね。はい、このね、上の方をご覧ください。これへこみがこういう風にあるんですけど、ここにスマートフォンとかね、はい、タブレットとか、まあ、それをポンってね、立てることができるっていう風な素敵なペンなんですよね。で、先っぽのところがね、これタッチができるようになってて、で、まあ、こっち側がね、ボールペン、回転食い出し式のボールペンになってるってやつなんですけど、まあ、ちょっとね、穴開ける改造とか必要なんですけど、まあ、あまりそんなハードな改造じゃないんですけど、はい、それを用いてですね、はい、まあ、こういう風な感じでね、逆にね、これ穴を開けてね、ちょっと本来のスマホを立てるっていう風なね、機能はね、まあ失われちゃうんですけど、こんな感じの逆グリップにすることができます。するとですね、なんかちょっと不思議なんですけどね、なんかクッション機構を持ったようなね、はい、ボールペンになんかなったりすることができます。という風な感じのね、まあ、魔改造逆クリップみたいな感じでね、まあ、逆クリップ第11弾としてね、はい、もうなんかインコもすごい格好してますけどね、まあ、こういう風な逆クリップを紹介したところを、なんとですね、ツイッターの方でね、公式さんにですね、はい、紹介していただけました。ありがとうございます。いやー、ついにね、公式さんにもね、紹介してもらえるぐらいになりましたね。はい、まあ、こんな感じですね。まあ、逆クリップの方もね、今後もいろいろずーっと続けていくんですけど、今回はですね、まあ、第13弾という感じなんですよね。ちなみにですね、このスマタテペンを出してるね、積水株式会社さん、はい、まあ、インコがね、まあ、これすごい格好してますけど、まあ、インコがですね、結構イメージキャラクターというか、まあ、会社のイメージのね、なんかキャラクターで、ツイッターの方もキャラクターが、インコになってる感じです。でね、まあ、11月のね、15日、はい、これ、いいインコの日なんですけどね。はい、まあ、積水さんかなり、いろいろバーってね、いいインコの日にね、いろいろバーって盛り上がると思うんでね、皆さんぜひ、盛り上げてくださいね。はい、というふうな感じでですね、まあ、こういうふうなニュースがあったんですけど、今回は第13弾をね、皆さんにお届けしたいなと思います。はい、ということでですね、まあ、今回の動画もぜひ、最後まで聞いていただいて、いいねとチャンネル登録の方をしていただけ開けると嬉しいです。ということで今回も最後までお楽しみください。それではスタートします。はい、ということでですね、まあ、第13弾の方ね、紹介していこうと思うんですけど、まあ、これね、一番初めにね、ちょっと言っておくんですけど、今回の改造っていうのは、はい、まあ、メーカーのね、まあ、保証外のことになるんでね、はい、まあ、くれぐれもね、まあ、真似していただくのはいいんですけど、はい、それで何らかのトラブルが起こったとかね、破損が起こった、まあ、怪我をしちゃったとかね、なんかいろいろあったとしても、それはもう自己責任でお願いします。まあ、自分とかメーカーさんとかにね、まあ、クレームとかね、なんかそういうふうな、ね、リターン、返品とかね、まあそういうのをね、しないように、まあくれぐれも注意していただくというのをね、まあ初めの方にちょっと言っておきます。はい、ということでですね、まあ今回のね、第13弾にね、まあ、採用したね、ペンというのが、まあこちらになります。じゃーん、はい、こちらなんですよね。はい。これがですね、まあね、まあ、なんて読むかをちょっとね、皆さんにちょっと見ていただきましょうか。はい、こちらの漢字の、まあ会社になります。はい。もう皆さん、どうですかね？もう読めるようになりましたかね？はい。まあ、動画の方でね、まあ、自分紹介したんですけど、はい。まあ、こちらですね。はい。サムネイルこちらです。まあ、最近まあ、公開したやつです。まあ、今この動画収録しているのが、まあ、2020年の11月の2日なんですけどね。はい。まあ、10月のラストあたりぐらいに、まあ、これ出してるんでね。はい。ぜひ、まだ見てないよという方はね、ぜひ、これをご覧の上で、まあ、今回のね、やつを、まあ、見ていただいて、チャレンジしていただけたらなと思います。はい、そうなんですよね。はい、これ後ろにね、ちょっとうっすらと書いてあるんですけどね。はい、まあ、これをね、出してるメーカーさんがね、すごい難しい感じなんですけど、こちらなんですよね。はい。まあ、こちら皆さん何と読むか、はい、わかりますかね。はい。はい。まあ、もう答えの方ね、言いますとね、これ、ことぶきと読みます。はい。非常に難しい漢字になります。実の第2水準のね、文字です。はい。漢字検定だとね、もう1級とか準1級レベルのね、クラスのやつになるんですけど、はい。まあ、こちらのね、ことぶきっていうね、会社さんが作られてるペンがこれなんですよね。はい。で、このペンなんですけどね、はい。ちょっと面白い特徴を持ってましてね、はい。まあ、ここのところにも書いてあるんですけどね、抗ウイルス。はい。まあ、抗菌はちょっと、まあ、おまけぐらいなんですけど、この抗ウイルス作用ね、はい。実はね、持ったペンなんですよね、これ。はい。まあ、ちょっとね、銅をね、ここのところにも銅って書いてあったりとかね。
はい。あとはですね、ここのところなんですけどね、はい、クリーンブライトって書いてあるんですけど、はい、まあ、三菱マテリアさんのね、まあ、クリーンブライトっていう風なね、まあ、ちょっとそういう風な素材みたいのを、ここの軸のところに採用した、まあ、こういう風なペンになります。はい、まあ、これのね、銅のね、この効果によってね、まあ、抗ウイルス作用とかね、抗菌作用が、まあ、もたらされてるっていう風な、まあ、こういう風なやつになります。これね、1000円なんですけどね、非常にかっこいいんですよね。ちょっとこれパッケージから出してみますと、こんな感じになります。はい、非常にね、かっこいいやつなんですけど、なんとこれがですね、逆クリップになるんですよね、これ。はい、ということでですね、まあちょっとね、早速これ逆クリップにしていきましょう。はい。まあこのペンに関するね、まあ詳しいこととかね、まあいろいろまああるんですけど、まあそれに関してはね、先ほどのサムネのやつをまあ見ていただけたらと思います。で、ね、これこっからね、こういうふうに取ることができます。でですね、これなんですけどね、実はですね、この中のね、樹脂のね、この筒をさらに覆うような感じでね、こういうふうに金属がついてるような感じになります。そうなんですよね、これペンジャケットみたいな感じなんですよね。はい、ペンジャケットってね、皆さんご存知ですかね。はい、まあ例えばね、こんなやつになります。これもね、ちょっと珍しいんですけどね。はい、まあこれウンスプロダクトサービスさんっていうところが出されてるクルトガの上にね、こういうふうに被せるようなこういうふうなやつなんですよね。まあ、被せることによってこんな感じのね、ローレッドなね、このいかついなんかタクティカルペンみたいな感じのまあシャーペンになるというふうなね、まあ、こういうふうなパーツみたいなのを売られたりしてます。はい、なんで中身に関してはなんかペンなんですけど、それを覆いかぶすようにね、はい、まあこういうふうにジャケットのようにかぶすっていうのがまあペンジャケットっていうやつになります。はい、ちなみにね、これは伊藤屋さんからね、出されてるやつなんですけどね、はい、これポンってこういうふうに取ってみるとね、中にこうやって緑のやつが見えますよね。はい、そうなんですね。実はですね、これこちらです。ペンテルさんのね、ボールペンテル。これの上にね、はい、これを被せてるやつになるんですよね。はい。まあ、おそらくこれ素材は真鍮でできとると思うんですけど、はい、まあ、こんな感じでね、はい、こういう風にすることによって、はい、なんか重厚感もありますしね、はい、見た目も高級感が出るというふうな、はい、まあ、こういうふうなね、やつが、まあ、ペンジャケットっていうやつです。まあ、結構珍しいんですけど、はい、これもね、同じような感じですね。実はですね、ここのところ、はい、これ指でね、こうやって押すことができてね、はい、ここをスーって引っ張るとね、なんとこんな感じになるんですよね。まあ、これ前の動画の時でもやったりしてるんですけど、はい、まあ、これをね、取ってもらうと今回の作業やりやすいです。ですね、これね、取った時にですね、はい、ここのところにね、ネジがね、こういうふうにまあ、回すところがこういうふうについてたんですよね。で、これ上のところを見てみるとね、はい、ここのところにもね、なんかこのネジをこういうふうに回してあるようなところがあったんですよね。はい、ということはですね、はい。そうなんですよね。この上のところがね、これ、取れる可能性があったんですよね。でね、これ、初めむっちゃ硬かったんですけどね、ぐーってこういうふうに回してるとね、はい、こういうふうにくるくるね、回るようになりました。これはね、ちょっとね、もしかするとちょっと爪痛める可能性もあるかもしれないんでね。はい、まあこの辺ちょっと自己責任っていう感じなんですけど、実はこれ上のところがこういう風に、これ上に上げながらちょっとこういう風にぐるぐる回してあげるとね、だんだんこの上のところがこうやって緩んでくるんですよね。はい。で、今だいぶ緩んできましたね。はい。で、こういう風な感じでポロってこれ上が取ることができます。はい、まあするとこんな感じですね。はい。こういう風に取ることができるんですよね。はい。で、まあ上のここのやつはこれ戻してあげましょう、こうやって。はい。まあ、するとこんな感じになるんですよね。もうここまで来たらね、もう閉めたもんですよね。はい。まあ、これをですね、まあ、戻してあげるんですけど、はい、ここでですね、はい、ちょっとね、工夫をします。はい、まあ、普通であればね、これが上に来るような、こんな感じで、まあ、入ってたんですけどね。これもね、まあ、この際なんでね、逆にしてみましょう。うん、逆クリップになるんでね。はい。まあ、ちょっとこうしてみます。まあ、普通にね、してもよかったんですけどね。まあ、せっかくなんでこうしてみますね。はい。で、まあ、これ、リフィルをここのところにこうやって入れてあげますと、はい、こんな感じですね。で、ここのところで、はい、クリップをこうしましてね。はい。で、まあ、この口金のやつですね。まあ、これをここのところに、くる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 とこうやって入れてあげると。はい。まあ、するとですね、はい、まあ、こんな感じになりましてね。はい。いかがですかね。はい。まあね、逆クリップの完成になります。はい。まあ、こんな感じですね。はい、持った感じはこんな感じです。で、これね、シャーペンじゃなくてね、ボールペンなんでね、ずっとこういう風に、これ逆クリップのね、ちょっと弱点なんですけどね。はい、まあ、こういう風に書いてるときに、はい、これ回転、ペンの回転をすることによってね、まあ、片方だけが減っていく現象、片べりっていうなんですけど、まあ、それを防ぐことができたりするんですよね。はい。まあ、ただですね、この逆クリップにしてしまうと、はい、その回転が、ね、できなくなっちゃうんでね、片方だけが減っていくという、片べりが、
誘発しやすいような感じになっていくんですけど、これに関してはね、ボールペンなんでね、はい、まあその辺が大丈夫なんでね、まあその辺はご安心いただけたらなと思います。はい。というような感じですね、ちょっと紙を出してみますね。はい。で、まあこういうふうに持ってみて書いてみるんですけど、まあ視認性に関してはこんな感じです。まあそんなに悪くないですよね。はい。はい。まあ、ただ、相変わらずこのペン、やっぱ、チャカチャカ上が言う感じですね。ちょっとここのところがちょっと、グラってなってるんで、まあ、気になる方はここにね、テープみたいなの巻いてもらうのもいいんじゃないかなと思います。ただね、この口金のところはね、これしっかりしてるんでね、あんまりブレずに、いい感じで書けるかなと思います。で、このペン、前の動画でも紹介したんですけど、結構重厚感があるやつなんですよね。はい。で、まあ、重心の方はどのあたりね、まあ、来るかと言いますと、まあ、クリップをね、前につけた関係上、まあ、前に寄るんで、はい、ちょっと低重心になるかなっていう感じになります。はい、まあ、若干ですね、でも。はい、まあ、若干低重心かな、ぐらいな感じです。はい。まあ、劇的に低重心っていうわけでもないんですけど、まあ、持った感じはそんなに悪くないですね。後ろに持っていかれるという感じもないです。はい。まあ、こんな感じで、ガシガシね、書けるようなやつになるんですけど、なんとなくね、これ、見た目がですね、ちょっとこれ、廃盤のあれですね、桜のフリーマチックっていうね、はい。結構、まあ、それはかなりプレミアがついてる、まあ、幻のシャーペンになるんですけどね、なんかちょっとそれを彷彿とさせるような、なんか形というか、なんか色合いみたいな感じでね、はい。まあ、個人的に、いいんじゃないかなって思ったりもします。まあ、それをお持ちの方とかはね、これ合わせていただいてもいいかなというふうな見た目してますね。はい。というふうな感じです。でですね、さらにですね、このやつなんですけど、はい。まあ、先ほどもね、これペンジャケットみたいだって、まあ、言ったんですけど、はい。ここのところを取ってみてもね、これ逆クリップになったりするんですよね、これ。はい。あ、ごめんなさいね、これバネを入れ忘れてましたね。はい。ごめんなさい。これバネをこういうふうに入れまして、はい。こんな感じですね。はい。まあ、こんな感じにね、することもできます。はい。まあ、こうするとね、かなり軽くなるんですよね。はい。まあ、重さがどれぐらいになるかっていうのをちょっと見てみましょうか。はい。はい。まあ、これ込みだとね、まあ、30点何歩ぐらいの、まあ、重さになります。はい。まあ、これがですね、まあ、このパーツですね。まあ、これを取ると、あ、もう、ちょうど半分ぐらいですね。15g ぐらいになる感じです。はい。まあ、これで普通のペンぐらいかなっていうふうな重さですね。はい。あ、これもいいですね。まあ、これ重心どのあたりにあるかな。まあ、変わらないかな。あんまり。まあ、このあたりですね。はい。まあ、やや、まあ、前寄りになるかなっていう感じです。はい。まあ、持った感じもね、非常に、あ、これはライトな感じですね。はい。いや、これもいいな。結構これもいい感じになると思います。ちょっとね、これまあ、ちょっと欠点としてちょっと匂いがね、まあ、金属の匂いが手についちゃうというところがあったりするんですけど、まあ、こうしてあげると、まあ、なくなりますね。はい。ただまあ、クリアの、まあ、そんなにまあ、そけない感じにはなっちゃうんでね。あれですけど、はい。まあ、こういうふうな、楽しみ方もできるっていう感じです。はい。というような感じでですね。あ、まあ、最後にね、これせっかくなんでちょっと、上方向につけた例も示してみましょうか。はい、先ほどは文字をね、逆につけたんですけど、文字を今度は、まあ、普通の上バージョンにしてみましょうか。はい。はい。まあね、上側にしてみて、まあ、これはこのクリップとこうやって合わす方がいいかな。はい、まあ、こんな感じですね。はい、いかがですかね。こんな感じにすることもできます。はい。あ、こっちの方がかっこいいかな。はい。まあ、逆にしなくてもね、こっちの方がね、かっこいいかもしれないですね、これ。はい。まあ、こういう風な感じですね。まあ、することができます。うん。これいいな。結構見た目にもね、綺麗なね、逆クリップになりますよね。個人的には、かなりこれ、いいなと思います。いや、これ逆クリップできるんでね、さらに、ちょっと手についた時の匂いでね、個人的な評価はちょっと、うーんってなったんですけど、逆クリップがこういう風にできるっていうところで、まあちょっとテンションが上がった感じになりますね。はい、まあぜひね、皆さんね、これ珍しいペンですけどね、はい、店頭だとおそらく東急ハンズさんとか、ね、アマゾンとかでもね、取り扱いがあるんでね、まあぜひ気になった方は買ってみてください。はい、そしてですね、漢字の方もう一回出すんですけど、はい、こちらです。あ、こちらじゃないや。はい、ごめんなさいね。こちらですね。はい。まあ、こちらの方を覚えていただけるといいなと思います。はい。ことぶきと読みます。ですね。まあ、他にもですね、いろいろ、まあ、逆クリップとかね、まあ、自分紹介してるんですけど、まあ、第12弾、前のやつは、はい、こんな感じでね、
まあ、野原高原のやつとかもやってたり、他にもいろいろ面白いペンとかをね、逆にしてたりとかね、変わったことしてたりするんで、まあ、この逆シリーズもね、皆さんいろいろ見ていただけると嬉しいなと思います。はい、というような感じですね。まあ、今回はこの、はい、株式会社ことぶきさんからね、出されてる、まあ、このキュア29ですね。はい、まあ、これの逆クリップの紹介でした。まあ、今度が良かったという方は、ぜひ、グッドボタンを、で、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。で、他にもですね、いろいろ面白い動画とかアップしたりしてるんで、見ていただけると嬉しいです。ということで、今回もありがとうございました。バイバーイ。